にちは、ケーキロンです。今回もミートピアキャラメイクで豆腐プロジェクトよりリクエストいただきました西行寺ゆゆこちゃん作っていこうと思います。ちょっと長いのでここからゆゆこちゃんって呼ばせてもらいますね。あのゆゆこちゃんは今回いつもは東方弾幕神楽さんのイラストを参考に作らせてもらってるんですけど、今回はあの東方ロストワードさんのイラストを参考に作ってます。これまたね最近ハマってるお目目ですね、はい、ちょっとまつげの色を変えるとおしゃれに見えるから今回それ使ってます。ここあのなんか瞑想中です、瞑想そしたらこれつけてまつげをつけます、まつげをつけますうん、今ちょっとまつげにトッピングをしてるところです。二重にして、そしたら念願のもうはよせいよお前、念願の黒目選手が入場してきました。はい、ということでね、黒目ここちょっと長いんですよはい、かなり迷ったので長いんですよ、かなりって2回言ったけど、この短時間ほらめっちゃ黒目迷ってる、迷え、あ決まった。そしたらグラで入れてゆゆこちゃんの黒目を作ってきます。やっぱ光入ると一気に明るくなるよね。で黒目にグラデグラデで、今回あの原作のイラストよりもちょっと暗くなっちゃったかなと反省しております。どうでしょう、これでお目目は完成しました。なのであの前髪下ろしてきたんですけど、多分なんかバグかなんかでまつげのトッピングが不透明度がゼロになった。でなんかちょっと髪のこうボリュームというかなんというか出すためにマスクパーツの眉毛のやつでこれ作って問題の帽子に取り組んでおります。帽子はね私の一番の苦手分野なんだけど、いつも頑張って作ってるんですよ。褒めて でまあ今は帽子作ってます。帽子のねピヤピヤっていう部分はいいんだけど、ぷっくりしてるこの部分が一番苦手。なんかさわかる、給食のさ白衣のなんだっけ、割烹着じゃなくてかぶる帽子みたいなやつ、あれみたいになっちゃったから、もうちょっと帽子は猛特訓しなきゃいけないなと。そしてあのこのぐるぐるマークみたいのがあまりに見えなすぎるので、今微調整しまして、帽子もちょっとなんか変な形だったので調整して、あとはなんかあのレースみたいなやつを付け足して、うん、いいんじゃないでしょうか。ちょっと強いて言うならほっぺたをもうちょい寄せればよかったかも。そしてお披露目タイム、無事西行寺ゆゆこちゃん完成しました。いい感じに雰囲気も出たし、いい感じにできたんじゃないかなと思います。ということでね、今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価コメントもぜひぜひよろしくお願いします。それでは皆様さようなら。